ですね、料理のレシピの方でございまして、こちらすごく見やすくなって検索しやすいものでした。解決ご飯、それからその他のコーナーでご紹介した料理の材料、作り方がパッと分かるように変えました。しかも印刷した時にカラーインクを消費しすぎないように心がけて作らせていただきました。はい、結構量多かったと思うんですよね。心がけてみました。さらにスマホの画面でも見やすくしましたので、スーパーでお買い物しながら